続くと亜生のカメラ散歩、カメラ散歩略してカメさん、カメさん、はい、おじさん2人が自前のカメラを片手に散歩しながらテーマに沿った写真を撮るコーナーでございます。はい、今回のテーマは商店街です。若草通りに行ってきました。それではどうぞ。ここどうですか？ここ可愛らしいな。ねえ、ストロボキッチン。あ、グリーンカレーいいな。グリーンカレーか。え？どうしたんですか？大好きな顔してるじゃないですか、グリーンカレー。グリーン。食事をさせていただきたいなと。ああ、ありがとうございます。で、はい、取材っていうかそのカメラも回していいかなという。ああ、大丈夫。大丈夫ですか？はい、大丈夫ですか？はい。やりました。バッチリです。半分お尻出てましたけどね、雰囲気的に。よろしくお願いします。すごい。これもマスターのもう手作りですか、お店の。そうですね、僕と友達で作ってます。はい、はい、まあ、イメージは修行したタイを、まあ、タイの若草バージョンみたいな感じ。なるほど。お二人はご夫婦で。いや、違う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 。30歳ぐらい違いますよね。あー、そうなんですね。羨ましいなー。いやいや、そんな。まさかそんな。失礼します。はい、すいません。出てきました。パッタイ焼きそばです。あ、焼きそば。あ、なるほど。写真撮って夜もごめんね、ちょっと自分の撮ってください。自分の写真撮るわ。人生初パッタイ、よいしょ。あー、なるほど。なるほどですね。いかがですか？おいしい。おお、これ麺はこれ何なんですかね。これ米麺ですね。米麺。はい。ここなんだ。いい表情しますね、パクチー食べて。はい、すいません。はい、すいません。わあ、グリーンカレー。あー、おいしそう。うん、おいしい。わあ、マスター。はい、グリーンカレー最高です。ありがとうございます。うまい。ちょい辛めですかね。そうですね、ちょっと若干辛め。唐揚げみたいなやつは、これはタイ料理じゃないですけど、実はトルコの揚げハンバーガーですね。あ、めっちゃ美味しいです。20個ぐらい欲しいです。ありがとうございました。あー、ここはやっぱり若草来たらちょっと。いや、本当ですよ。ない。うわー、これ懐かしい。警棒、特殊警棒、ビーバップ世代。手裏剣もありますよ。手裏剣は相当の達人やね。油性のミスターカラー。どんだけ種類があるんですか、これ。あのプラモデルについてる接着剤あるじゃないですか、うん、ちっちゃいやつ、うん、あれだけじゃ絶対完成しないんですよね。あー、なるほど。あ、なあ、これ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 ですよ、これ、うん、これを買わないとね、うん、絶対できないんですよ、これ。これですよね、シャゲルググとかで、これがもしもっと早く開発できてたら、うん、実はジオングのが勝ってたんじゃないかって言われてる。これもこれ性能自体はこれあのガンダム、要はあの RX78 ですか、いわゆるあのガンダムよりもこっちの性能は高いと言われてるんですね。今までで一番語るじゃないですか。もう何年ですか、富山は。ここに移ってきてから50年ぐらい。どうぞ、一枚写真撮らせていただいていいですか。はい、どうぞ。最近渋みが増しません？年を取っただけ。ガンダムはどれぐらいの世代の人たちがちなみに購入されているんですか。30代、40代。あ、やっぱ僕ら世代ですね。うん、ですか。一枚っていう。いい表情で語ってらっしゃるからですよ。じゃあ、これ何されてるんですか。果物。果物を売ってます。果物屋さん。八百屋さん。ここ辺もみんな辞めてしまったんですよ。ああ、ここ魚屋さんだったんですね。ただでここやけど、もうお客さんはほとんど来ません。うん、風情があって。私が知らせたのは平成2年ぐらいから。2年か3年。その前は、その前は一応
旦那さんがおったんやけど、もう亡くなったんですよ。昔はね、結構繁盛してたんですよ。魚屋さんがいっぱいあったから、この辺。新しいお店もいっぱいあるよ。古着屋さんもあるよ。ね、ありますよね。うん、もしもし？こんにちは。オクラをちょっと大きめやけど、200円するんやけど、いいですか？うん。うん。ね、今もお店やってらっしゃる方もいるんですが、昔はたくさんあったんですよね。またなんか賑やかなね、文化ストリートも見てみたいですけどもね。そうですね。味がありますね。歴史感じます。いろんなものがこうなんか語りかけてくる感じありますよね。もう今やだいぶ少なくなっているレコードショップに行ってみようかなと。まさかの無人じゃない。いや、います。あらららら、油断してますね。もう何も言わずに回ってます、カメラは。あらららら、ちょっと暑いですよね。はい、うん、エアコン、買ったばかりのエアコンつけましょう。そう、はい、僕、この前ここでレコードを買ったんですよ。で、忘れて帰っちゃったんですけど、それすらもうオーナーは気がついていないっていう。多分どっかあると思うんですよね。ね、ここは未だにアナログをこうやってね、たくさん扱ってるんですよ。そうですよ。ここもう若草はレコード屋さんっつったら、まあね、もうだいぶ減りましたもんね。もうないですね。ね、ありましたね。ありました？いや、リモコンです。ありました。過去の若草通りは一時期減ったんすけど、だけどもまた今高校生とかね、ちょこちょこといますよ。遊びには来ますね。ちょっと見せてくださいよみたいな。あれどうだ、はい、若草こうやってパッと遊び来てもパッと対応してくれる、ね、そんなもう愉快な人たちがいっぱいいますんで、ね、ですそれではお邪魔しました。またありがとうございます。DJ 大ちゃんでした。ありがとうございました。プロの目ですね。はい、ということでした。いかがでしたか。いや、なんか今回はあの行ってみたいなと思ってたあの文化ストリート、はい、あそこは入ってみたいなと思いながら行ってなかったので、はいはいはい、こんな感じなのかと思って、なんかどこを切り取っても絵になるっていう感じですかね。良かったですね。でそこの人がいるっていうのがまた良かった。果物屋さんの方とね、まあ、偶然外で一緒になったので話とかもできましたけどね。ハギちゃんどうでした？私はストロボキッチン一番最初に行った。食いしん坊でも私がご紹介したお店なんですけども、うん、美味しいですよね。そこね、美味しい。ハギちゃんの話になりました。やっぱりなりました、お店になりました。本当です。アーセイ君が半端ない顔したお店。そう、表情がね、やっぱりパクチーがね。でも好き好きですからね。いやだから、続くさんはすごい、だって美味しい、ね、グリーンカレーとかも美味しいとおっしゃってました、ね。ガッパオライスはでも美味しかったんですか？あ、美味しかったです、ね、ガッパオライスもいただいたんですよ。あ、そう、出てないか。あ、ですね、今回はあれだったんですけれども、うんうん、でもね、トムヤン君もおすすめなので、皆さんにも食べていただきたいです ね、はい、まあ、バイトの子が好きでね。可愛らしいね、方でした ね、 出ましたね。ちゃんとお母さんが迎えに来てましたね。そうですね、よかった、よかった。あ、この子だ。こちらあ、ね、僕の撮影ですね、うん、50枚ぐらい撮ったと。そんなに撮ったの？テレビですね。すごい、やっぱ、はい、笑顔がね、マスターってよかったですね。はい、タキどうでした？私あの富山さん、はい、あのご主人のあの味、こう醸し出される味がもうすごく素敵で、でいつの間にか、そうそう、鈴木さんが1枚って言ったのに何枚も撮ってたって、この時の顔とかもすごい自然で、いいなと思いましたね。実はあの全力少年隊の時からだいぶお世話になってて、ね、そうですね、気どころ知れてるんで、あんな感じでやり取りさせていただいて、すごくいい方なんですよ。方ですね。ただ、うん、あんなに喋る亜生さんを見たことがあんまなかったので、ね、そこにはちょっとびっくりしました。についてですね、まあ、シャア専用赤い彗星って言われてるんですよ。シャアシャアは赤い彗星、今あなたが赤いですけどね。
って言われてて、あのシャアが乗ってるあのモビルスーツは赤で、もう大丈夫ですよね。あれ赤じゃなくてピンクですからね。よく見たら止まらないじゃないですか。今みんな鈴木さんに止めてっていう姿勢を。どう見てもピンクっていう。はい。ね、あでもどうでした？街中は。いや、であれですね。ただ僕一個気になるのはですね、レコードまだ見つかってない。ああ、第三。でもそれも第三正解でしょうね。まああんだけ山のようにありますから、ね、どっかに紛れてると思うんで。はい、でもあのウェルカムなあの姿勢っていうんですか、なんかいいですね。そのすんなりこう受け入れてくださるのも、ね。あとあのレコードだけじゃなくて、こう CD なんかも。今のこのクラブシーンとかで流行ってる曲がこうミックスされたやつとかも売ってるんで、うん、ぜひぜひ。レコードってその DJ 用のレコードとかなんですか？うん、DJ 用っていうか普通にまあ聴ける洋楽、まあ洋楽が多いですね主に。はい。なぜかあれですよ、海の顔でもありますけど、実は若草の顔でもありますから。もう相当月1も行かないです。行ってください。行ってください。相当顔パスのお店がたくさんある。まあまあ友達が多いんでね。またあの次週、はい、若草ブラブラしてますんで、亀さんもお楽しみください。はい、以上亀さんでした。はい。CM の後はテゲウマクッキングです。